くらいのスピードで進む前にと失ったつもりでいったなら、ここがどうかしてんだろう、心がどうかしてんだろう、失ったつもりでした。大脳的なランデブーだからして甘えた乱舞、叫び出せ笑い出せ生きながら大脳的なランデブー、それは傲慢だった乱舞、叫び出せ笑い出せ生きながら